でございます。7時15分ぐらいになるところです。寒い。今何度だろう。一応6度っていうことになってますね。僕の装備だと今回毛布持ってきましたけど、これが限界ですね、この寒さ。これ以上寒くなると、ちょっと他に何か装備を用意しないといけない感じです。玄米とさっき食べたような匂いがしたどこげあるけど美味しそうです。まあネギたっぷり味噌汁。豚大根。